あなたおはよう。なんだよ、冗談じゃないか。そんなに驚くことないだろう。昨夜は悪かったな。じゃあ俺帰るから。いや、弟のこともあるし、とりあえず帰る。じゃあな。オムレツうまくいった？そうね、やっぱり練習するしかないわね。で、結局スクランブルエッグになっちゃったんだ。大丈夫、美味しそうにできてるよ。さあいただきましょう。あ、そうだ、ねえ聞いて。あのね、森から出て駅と反対方向に5分くらいのところに別荘を改築したアトリエがあるんだけど、知ってる？そこのオーナーさんって銅版画が大好きでフランスへ勉強に行ってたんだって。それで今は日本に帰ってきてアトリエを開いてるの。素敵な版画がいくつもかかっててかっこいいの。その人はね、モンマルトル寺院やエッフェル塔、ベルサイユやモンサンミシェルなんかのフランスの風景を描いてるの。今度見に行ってみたらいいわよ。アトリエの庭もすごく素敵で、パリの庭園風にしてあるの。その庭をね、奥さん一人で手入れしてるんだって。私もいつか素敵な旦那様と一緒にあんな風に暮らせたらいいな。ごちそうさま。今日のオムレツ、味は悪くないけど、なんていうか、少し火が通り過ぎてるかな。さて、それじゃあ、私は出かけてくるね。ごめんね、この間はお惣菜を玄関に置いてっちゃってその代わり今日は私一人で腕によりをかけておかず作ったんだよそれじゃあまたね。ただいま。さっきね、八百屋のおじさんが夕立ちが来るぞって教えてくれたから急いで帰ってきたんだけど、あとちょっとのところで本当に降られちゃった。すごいわよね。八百屋さんよ、このところ天気予報の的中度が 100% なんですって。そう、何でも気象予報士の試験も受けるんですって。うん、地元の人の役に立つように駅前にお天気の看板を作るんだって言ってたよ。もう何よ、さっきからそればっかり。どうやら上の空みたいね。まあいいわ、
それじゃあ部屋に行ってるね。もう用意できた？いただきます。今日ね、改めて思ったんだけど、ここの景色って本当に綺麗ね。そうよ。このままずっとここにいたいな。ずっと夏休みだったらいいのに。牧場行ってたの。そこへ向かう道ってね、見渡す限りの田園風景で、あぜ道からは気の早い虫の声が聞こえたの。風が吹くと豊かに実った稲がさやさやって音を立てるの。本当に素敵な景色だったな。それはあなたがいつもこういう風景を見てて、それが当たり前だと思ってるからよ。でね、その牧場ですごく美味しいソフトクリーム食べてきたの。ほっぺと落ちちゃうくらい美味しくって、ほんと幸せだったな。絞りたてのミルクで毎朝作ってるんですって。ミルクのまったり感と甘さが絶妙だったな。私本当にこの町に住んじゃおうかしら。ねえ、このまま私が一緒に暮らしてもいい？なんてね、大学が東京だから無理よね。私一応普通文化よ。私が専攻してるのは仏文を原書で読んだり、フランスの文化を研究したり、そんな感じかな。でもまだ2年だから一般教養も残ってるの。数学と生物、それに日本史とか。でも高校のとはだいぶ違うのよ。数学って言ってもただ計算するんじゃなくて数式の解析をしたりするし、日本史なんかも年代覚えるだけじゃなくて、ある出来事を取り上げて、その時どうしてそういうことが起こったのか検証したり、その時代の政治的背景や社会状況なんかも勉強するの。そうね。私ね、大学に入って初めて勉強が面白いって思ったな。3年になるとゼミが始まるんだけど、私フランスの民族史を選択しようと思ってるんだ。そういえば、来年受験よね。進路は決めてるの？そう。まあ、ゆっくり考えた方がいいわよ。自分の将来につながるんだから。ああ、ごちそうさま。ねえ、この肉野菜炒め、懐かしい味がした。うちの大学の学食のに似てるの。そうよ。お昼時は大変なの。みんな一斉に食券売り場に並ぶんだから。人気のセットは食券がすぐ売り切れちゃうから、友達に頼んで買っておいてもらうこともあるし。そうね、野菜炒めは男の子に人気だし、女の子にはシチューとかグラタンが人気かな。大学か、ちょっぴり懐かしいな。久しぶりに大学の友達に電話でもしてみようかな。それじゃ。あら、テレビもつけないで何してるの？変なの。そうね、
今まで誰にも話したことなかったんだけど。いいわ、教えてあげる。あのね、高校の時大好きだった先生がいたの。世界史の講師だったんだけど、本当はフランスの文化史を教えたくて、大学の講師になれるまでのつなぎで高校で教えてたの。高校3年の春、テニス部の帰りにね、私なんだかその先生に突然会いたくなって職員室に行ったの。そしたらその先生、夕日が当たるソファーに座ってフランス語の本を読んでて、その姿がねすごくかっこよかったの。それでね、私も大学に行ったら仏文を勉強しようって思ったんだ。すっごい不純な動機でしょ。だから今まで誰にも言わなかったんだけど、でもね、大学に受かって私も仏文に進みますってその先生に伝えに行ったら、一足違いでフランスに留学しちゃってたの。恥ずかしいな、こんな話。それじゃあもう寝るね。おやすみなさい。制服なんか着て登校日か。そういえば高校は登校日ってのあったわね。なんか懐かしいな。うん、わかった。さて、それじゃいただきます。普通だったと思うけど、テニス部に入ってたって話はもうしたわよね。でも別に強い方じゃなかったから試合に出たりはしなかったし。まあそこそこって感じかな。自慢するわけじゃないけど、学年で10番から落ちたことはなかったわ。ごちそうさま。まあ明日もまたオムレツ頑張ってね。よ、なあ、数学の宿題やったか？しょうがねえな。今年もまたラスト1週間で追い込みか。あ、そうそう、あやのやつ今日は風邪気味だから休むってさ。あの優等生が珍しいよな。今の言葉は本心からか、それとも単なる同情か？なあ、ところでお前さ、あやとゆかさんのどっちが好きなの？本当か？ちょっとほっとしたよ。これで心置きなく俺はゆかさんに迫れるわけだ。ゆかさんはどうやら他に好きな人がいるらしいけど、俺にも望みはありってことで頑張るからな。
どうしたの？お店をじっと眺めて。心配してきたんだ。なかなかマメなところがあるじゃない。文化祭？文化祭があるの？春にはあったんだけど、3年に一度だったの。あとの2年は学芸発表会と合唱コンクールで。いいなあ文化祭。うん、でもその時タイミング悪く風邪ひいちゃって出られなかったの。しかも文化祭とは名ばかりで研究発表しかさせてもらえなかったし。ほら、よく模擬店とかあるでしょ。ああいうのは全部却下されちゃって。ほんとよね。大学に入ってからは春と秋の学園祭にサークルで模擬店を出したりしてるけど、高校時代にこう青春って感じの文化祭を味わってみたかったな。さてと、もうちょっと散歩してこよっと。それじゃあね。ただいま。うん、今日は暑かったから早く帰ってきちゃった。ねえ、あなたの高校って修学旅行あるの？ねえねえ、どこに行くの？京都？それとも東北？ちょっとしっかりしてよ。自分の学校のことでしょ？修学旅行で東京？それ本当？中学の修学旅行で東京に来る学校はよく見るけど、高校で東京はないんじゃない？あんまり。へえ、なかなかやるじゃない。さてと、汗かいちゃったからシャワー浴びてこよっと。これくらいどうってことないよ。もう何調子に乗ってるのよ。それじゃあ私帰る。またね。酢飯の匂いが部屋まで漂ってきた。今日は押し寿司ね。うん、私ドロドロした食べ物以外は全部食べられるもの。だから納豆とかとろろとか、あんかけうどんもダメ。うん、甘じょっぱいドロドロのあんがかかってるでしょ。あのドロドロがちょっとね。中華料理とかで片栗粉で軽くとろみをつけただけの料理なら大丈夫なんだけど。タイのお吸い物ってどうしてこんなに美味しいのかしら。出汁が本当によく出てるのよね。本当に
そうさま。あ、そうだ、今日は見たいテレビがあったんだ。すごい匂いでしょう。うん、今日エリックマートの化粧品売り場で可愛い色のマニキュア見つけたから買ってみたの。どう？ありがとう。それじゃあおやすみなさい。ないの？そう。それじゃあいただきます。ごちそうさま。ううん、ただあなたのオムレツ食べてみたかったな。ちょっとそこどいて。大丈夫、掃除くらいはさせてもらわないとね。あなたには、あ、そうね、台所に洗い終わったお皿があるから食器棚に片付けてもらおうかな。さーてね。ああ、お手伝いはやっぱりいい。それより、今日はすがすがしい日だから、どっか遊びに行ってきたらどう？ちゃんとあなたの部屋にも掃除機かけといてあげるから。ね、行ってらっしゃい。はい、それじゃあお掃除の続きをするから、どいたどいた。それだけが取り柄だもん。うん、昨日行かなかったら加藤君から電話が来て、どうしても今日中に文化祭の出し物を決めたいからって。うん、あ、文化祭の出し物決まったよ。今年は駄菓子屋さんにしようって。今年はちゃんと手伝ってよね。準備とか買い出しとか去年は全部女子がやったんだから。考えといてあげる。あ、これお惣菜だから。それじゃあね。
あら、珍しいわね、ここで会うなんて。今日はどうしたの？あ、そう。私も課題を仕上げなくちゃいけないの。でもここって普通分の学術文献が少ないのよね。で、司書のおじさんにそう言ったら、エリック・マートの裏に仏文に詳しい人がいるって教えてくれたから、これからちょっとお邪魔しようと思ってるんだ。それじゃあまたね。宿題頑張って。私もそろそろかなって思ってたんだ。うん。そうそう、森の中って本当に気持ちいいよね。心にも体にも良さそうで。そうね、残ってるところもあるけど、規模はもっと小さいかな。奥多摩の方にはもちろんあるし、狭山丘陵にはトトロの森って名付けられた森もあるんだけどね。まあ東京って言っても埼玉県との県境にあるから遠いしね。それに遊歩道がきれいに整備されすぎてて、ここの森みたいにあんまり自然って感じがしないの。ああ美味しかった。ごちそうさま。ほんと、もうお腹いっぱい。ちょっと休もう。どうしたの？ため息なんかついて。人間ってね、ため息を一つつくと一つ不幸になるんですって。だって本当にそんな気がするでしょ。あ、この話ね、達也くんのお父様から聞いた話なの。え？うん、そうね、すごくかっこいいと思う。男の人がああいう風に年を取ってくれたらいいなって思うし、それに女の子だったら誰でも一度は憧れるんじゃないかな。ロマンスグレーのおじさまとのドキドキするような恋って。私も外国映画を見て夢を見たりしたわよ。ショーン・コネリーやロジャー・ムーハやカーク・ダグラスやハリソン・フォード、それに最近はリチャード・ギアね。大人の男ってフェロモンっていうの？あれがバッチリ出てるって感じがするのよね。それに達也くんのお父様みたいな人と結婚したら本当に幸せなんじゃないかな。だってだって奥さんのことを話すとき、とっても優しい目をするんだもん。いつもいつも家内には感謝してるって。大事な息子を二人も産んでくれて、おまけに忙しいスーパーの仕事も切り盛りしてくれて、心からありがたいと思ってるって。ああ羨ましいな。優しいご主人を持った達也くんのお母様が結婚して子供を産んで、それでもちゃんとそう言ってくれるご主人なんてそうはいないと思うわ。達也くんもきっとお父様の血を引いてるのね。優しいし、それに豆だもん。彼もきっとあんなかっこいい大人になるんでしょうね。あなたも少しは素質あるかもよ。それじゃあ私部屋にいるね。
庭にネズミがいたの。うん、30センチくらいある大きなネズミ。しかも尻尾が太くて、手と足のところがふくふくしてるの。え？ムササビ？ムササビって空を飛ぶの？へえ、あれがムササビなんだ。驚いて損しちゃった。明日図書館に行ってムササビのこと調べてみようかな。それじゃあおやすみ。すごい、今日は群れつっぽくなったじゃない。そうそう、今ね、私サイカチの木を探してるの。どこにあるか知らない？マメ科の木なんですって。幹や枝にトゲトゲがいっぱいあって、枝に20センチくらいの豆の鞘がぶら下がってるらしいの。あのね、サイカチって別名石鹸の実って呼ばれてるんですって。鞘ごと水につけておくと成分のサポニンが染み出て天然の石鹸として使えるらしいの。知り合いの子供が肌が弱くて合成洗剤で洗った服が着られないって言ってたから、サイカチを試してみて良さそうだったら送ってあげようと思って。それにね、サイカチの豆を煎じた汁で体を洗うと肌がツルツルで柔らかになるんですって。試してみない手はないでしょ。そっか、地元の人間でも知らないのか。辞典でどんな木かは調べたから、もうちょっと頑張って森を探してみようかな。ごちそうさま。でもなかなか美味しかったわよ。この調子で頑張ったらオムレツの達人になれるかもね。暑いわね。駅前のレンタサイクルで1時間だけ借りたの。いつも歩いてた道を自転車で走るとね、いろいろ違った発見があるのね。見逃してた景色に会えたりして、それに少し視線が高くなるからいつもより遠くまで見えるような気がするし、あとはこのスピード、風を切って走る感じがたまらないの。正直言うとね、自転車のこと結構バカにしてたの。汗をかいてまで乗るもんじゃないって。どうせ乗るならやっぱり車の方がいいなんてね。でもこうして乗ってみたら、自分の手や足や体で自然を感じながら走れる最高の乗り物だって気づいたの。排気ガスも出ないし、粉塵公害もないし、天然資源も使わないで、必要なのは私が乗って走りたいって思う気持ちだけでしょ。こんなにクリーンな乗り物ってないわよね。私東京に帰ったらマウンテンバイクを買おうかな。さて、それじゃあね、自転車を返しに行かなくっちゃ。
あら、どうしたの？眠そうな顔して。もう夏休みだからってあんまりダラダラしてるとトドになっちゃうよ。私はね、来週バドミントン部の試合に出るもん。ちゃんと毎朝ジョギングもしてるし。ううん、クラブに入ったんじゃなくて友達のヘルプで出るの。夏の大会を隣町の体育館でやるんだけど、どうしても選手が足りなくて大変なんだって。あのね、頭数を揃えるだけで試合には勝たなくてもいいんだって。でも私こう見えても結構うまいんだよ。女子は1学期の体育でバドミントンやったし。お疲れ様でした。あ、そうそう、これ今日のお惣菜。いつも通りレンジで温めてね。それじゃあバイバイ。よーす。ゆかさんは？チェ、そっか。だったらもう少し遅い時間に来ればよかったな。ははは、冗談だよ。ほら、桃を持ってきたんだ。冷蔵庫で冷やしておいて、後でゆかさんに食べさせてあげてくれ。本当は夜持ってこようと思ったんだけどさ、今夜徹夜で棚卸しの手伝いしなくちゃいけないんだよ。どの商品がいくつ売れてるかとか、在庫がどのくらいあるかとか、そういうのを調べるんだよ。まあな。でもさ、楽しいこともあるんだぜ。ほら、この間ゆかさんのために仕入れたインテリアグッズの話したろ。あれがさ、すっげえ人気でさ、あっという間に売り切れちまったんだぜ。だから今度はあのシリーズの色違いを揃えてみようと思ってるんだ。これからは10代20代向けの品揃えも重要だかんね。ま、俺の代で店を潰すわけにもいかねえからな。あ、そろそろ店に戻らなくちゃ。それじゃ、ゆかさんにくれぐれもよろしくな。あの、私、酒井恵理子と申しますけど、佐藤由香さんはいらっしゃいますでしょうか？誰から？恵理子？うん、わかった。友達
だから。ねえエリコ、私に何をしてほしいの？笑って祝福しろっていうの？そんな。ごめんねエリコ、私そんなに優しい人間じゃないの。ごめんなさい、もう切るわ。お願いだから夏の間くらい私をそっとしといて。むしゃくしゃしてきた。ねえお酒買ってきて。お酒、アルコール、何でもいいわ。ビールでも焼酎でも洋酒でも。大丈夫、年齢酔ってないもん。大体ね、男はおとなしくて可愛らしい女に弱すぎるのよ。しょうがないんだけど、私可愛くないし、わがままだし、気も強いし。眠い。おはよう。ああ、頭ガンガンする。ありがとう。これなら食べられるかも。ごちそうさま。はあ、なんだか人心地ついたみたい。この調子ならお出かけできるかな。とりあえずシャワー浴びてこよっと。じゃあね。レパートリーを増やそうと思っていろいろ考えてるんだけど、なかなかいい案が浮かばなくて。うん、毎月新しいパンをいくつか店頭に並べることになってるんだ。今月はお母さんが忙しいから私が考えることになったんだけど。美味しくて、しかも手頃な値段で出せるものじゃなくちゃいけないでしょ。いくらでも材料を使っていいならいろいろ考えられるけど、なかなかね。うん、頑張る。それじゃあね。あの女、追いかけてきやがった。大友凛子だよ。証拠にもなく店にまで押しかけてきやがって。
裏口からこっそり逃げたんだけど張ってやがんの。アヤン氏に逃げ込んだらアヤ先輩の家に逃げるなんてひどいってこうだぜ。道の真ん中で大声上げて泣くんだもんよ。おかげでアヤン氏に長居するわけにもいかなくてここまで逃げてきたんだよ。もしかしたらな、まあ大丈夫だと思うけど、アヤン町出た後森の中で巻いたから。まったくだよ、あんな奴にまとわりつかれてるとこなんかユカさんには絶対見られたくないからな。これでも俺はフェミニストのつもりだったんだ。でもあの女が相手じゃ優しくしてやる気にもなれねえよ。ああ、いくら親父が農協のお偉いさんだからって好きじゃないものはしょうがないからな、はっきり言ったさ。でも余計に燃えますってこうだもんな。ったくやってらんねえよ。あ、今外で音がしなかったか。しっしょう、ここも気づかれたかもしれねえな。俺裏から逃げるから。じゃ、美味しそうな桃。うん、さっき。ねえ、おやつにしましょう。この桃を剥いて。おいしい。この桃はすごく甘いね。この桃を達也くんが持ってきたの。そっか、さすが達也くんね。エリックマートチェーンのいい跡取りになりそう。達也くんの奥さんになる人ってどんな人かしら。ごちそうさま。さて、私は部屋で休んでるね。シリーズにしてみようかと思ってるの。そう、9月に学校が始まると子供たちはお弁当を持って学校に行くでしょ。だからクマさんのチョコレートパンとウサギさんのクリームパン、カメさんのアンパンっていう感じで子供がお弁当を楽しみにするような可愛いパンを作ってみたらどうかと思って。そう思ってくれる？よかった。実はちょっと自信なかったんだ。ありがとう。うん、実はね、試作品を焼いてみたの。ほら、これ。ちょっと洒落てみたんだ。耳と目の周りにココア味のビスケットを乗せて入れたんだよ。目はレーズンで、中にはね、ココア味のカスタードクリームを入れてみたの。でしょ？これ、明日の朝にでも食べてみてね。それじゃ。ねえ、今夜は炊き込みご飯でしょ。
すっごくいい匂いが部屋までしてきたから。そういえば今日ね、散歩してたら気分がちょっと悪くなっちゃって、小川のせせらぎを聞いてヒーリングしてみたの。うん、大丈夫だから、こうして夕ご飯美味しく食べられてるんじゃない。うん、それでね、あんまり気持ちよかったからそのまま30分くらいぼーっとしちゃった。どんな薬よりああいう清廉な流れが私には効くみたい。ああ、どこでもドアがあれば東京に行ってもいつでもここに来られるのに。そうよね。ああ、美味しかった。うん、白いご飯もいいけど炊き込みご飯って味が染み込んでて私大好物。そう、はあ、お腹もいっぱいになったし、テレビでも見てこよっと。ごめんなさい、起こしちゃった？最近ちょっと太ったかなって思ってダイエット体操。こっちは空気も美味しいし、水も食べ物も全部美味しいでしょ。だからついつい食べ過ぎちゃって、昨日の夜お風呂場の物入れに体重計があったのを見つけたから測ってみたの。そうしたら2キロも体重が増えてて。え、それ本当？なんだ、そうだったの。絶対に太ったと思って慌てて達也くん家のスーパーでダイエット体操のビデオとレオタード買ってきたのに。品揃えも豊富だったわよ。なんかほっとしたらお腹空いちゃった。牛乳でも飲んで寝ることにするね。それじゃあおやすみ。